桶狭間殲滅戦。いずれ天下の覇者たらん。おじさまのため頑張りますわ。尾張のうつけが相手とて手加減無用ぞ。完封なきまでに踏み潰してやれ。おじさまの怖さを思い知らせてやるのよ。天霊、桶狭間山にて敵への影ありとのこと。山より田楽狭間への奇襲を企てておる。ならば迎え撃つための布陣を整えねばな。今川の将たる者、堂々たる戦をせよ。夢夢、敵に背を向け逃げ出してはならぬぞ。敵の奇襲に備え守りを固めておく。田楽狭間に二打を運び入れよ。懲らしめてあげる。ありゃ今川勢の二打隊か。じゃあ奪ったれ。盗っ人めが返り討ちにしてくれん。討ち死に。うん、押さえた砦を用いて敵を迎え撃つ支度をしておくがよ。鷲津砦と丸根砦が今川の手に落ちたか。こりゃかなわ。みんな逃げるぞ。開門。織田勢は尻尾を巻いて逃げ出しおったが、桶狭間への道は開いた。山に潜む敵の影とやらを確かめに迷おう。敵が引いた今が好機。全勝寺砦も攻め落としてしまえ。砦の守りは薄いようだ。さしたる手間はかかるまい。やはり桶狭間山に敵が潜んでおった。狙いは奇襲であろう。早々に潰してくれるわ。今川勢に見つかったか。こうから切り込んでやるわ。勝家が動いた。私たちも行こう。切りなさい。私の意志戦場に示してみせる。立てなさい。私が余計なことを言ったせいで吉本興業微塵も油断がない。このままでは兄上が。されど今川の将として尽くさば徳川も安泰。この上は我が腹をくくられよ。だよな。こうなりゃ俺たちの力で吉本様を天下人に押し上げてやろうぜ。まずは上々の攻め。この勢いのまま織田の羽虫どもを蹴散らしてやるがよい。敵は桶狭間山に気を取られているようだな。狙い通りだ。皆の者かかれ。おな、敵襲だと。開門。おお、ようやく尾張のうつけのお出ましか。わらわらと鬱陶しい。
湧いた虫を踏みつぶし、苦戦している者を助けてやるがよ。何、こんなところにも敵の伏兵だと。まだ釣りなさい。本気を見せるわ。あちこちから敵が現れおる。このままでは押しつぶされてしまう。終わりよ。天下無双の瀬名姫様とは私のことよ。年家だ。織田に敵することは不本意ながら、吉本公の義立て未だならず。ごちゃごちゃうるせえな。寝返らねえならぶっ飛ばすが、どうすんだ。今は寝返ることはできません。お相手願います。親しい相手と戦うのは辛いわよね。義理堅い家康ならなおさらだけど、この戦を乗り越えれば徳川の未来は明るい。頑張るなよ家康。地の利は敵にやることを忘れるな。皆油断なく敵に当たるのだ。遅れるな。手はず通り動くんだ。敵兵の動きに乱れが見える。采配を振るう織田方の将、捨ておけぬ。打ち死に。采配を振るっていたのあの者ら、速やかに打ち取るがよい。刀の錆にしてやるわ。さっさ様も池田様も引いちまったぞ。俺たちはどうすりゃいいんだ。それ落ち着かせろ。浮き足立てば吉本の思うつぼだぞ。お相手いたす。道が開けたわ。みんな先を急ぐのよ。敵が東西に広がった今が好機。懲らしめてあげる。全軍撃ってだよ。ここからが本当の勝負というわけね。ごめんなさいね。よっしゃ、もう一暴れしてやるぜ。これほどの兵を隠していたとは申せ。サムシがいくら湧こうと踏み散らすのみよ。兄は本気だ。我らも本気で答えるのみ。押して参る。家康たち、もう大丈夫みたいね。別に心配してたわけじゃないけど。開門。終わりよ。天下無双の瀬名姫様とは私のことよ。打ち死に。切りなさい。打ち死に。懲らしめてあげる。へへ、オイラじゃ相手に不足か。うつけごときがいかに手を尽くそうとも世には勝てぬ。それが乱世の断りよ。もはや残された道はただ一つ。おいつけで吉本を撃つ。開門。うつけめ、出てきおったか。皆の者、あの不届き者を討ち取れ。ここが正念場だ。動ける者は皆敵陣に突っ込め。虫けらが何匹群がろうが、今川は微塵も揺るがぬわ。くらいなさい。
どれ、余が直々に引導を渡してやろう。この首、やすやすとは渡さんぞ。まだだ、こんなところで終わってたまるか。覚悟なさい。あがき、皆急速に噛まれたくなく気を抜かず攻め立てよう。吉本、やはり越えられぬ壁だったか。討ち死に。うつけにしては上々の戦ぶりであった。所詮世の敵ではなかったの。ええ、さすがおじさまですわ。これで天下への道も開けましたわね。兄上、申し訳ございません。